はい、もう時間が過ぎましたので、そろそろ始めたいと思います。私、気合の会の世話になります、東海林と申します。よろしくお願いいたします。本日は、本当にこの雨の中ですね、お世話に運んでいただいて、本当にありがとうございます。最初、この企画を立てたときに、本当にどれぐらいの人が集まるだろうという、少し心配しながらですね、ここまで準備をしてきたんですが、皆さん本当にこれだけ集まっていただいて嬉しく思います。私は気合の会、ご存知の方もいらっしゃるかもしれませんが、気合ってどっかの元プロレスラーがいた気合と字が違いましてですね、気を愛するというのがテーマにしているチームです。木造都市研究会、都市に木造を生かす、あるいはどうやって都市の中で木を使っていったらいいんだろうというのを考えながらですね、みんなでこう議論する会です。でやっぱり我々こういう都市木造で考えるとですね、どうしても街の中だけではなくて、やはりこの木の山からですね、結構使う都市の中の街までのこの流れをつい考えてしまう。私もこの年齢になると、昔のこの記憶というのはよくこう、呼び戻しながら考えてしまうんですが、この木材について川上川下っていうのは確かもう20年ぐらいになるんじゃないだろうかと思います。でこの20年経っている割にはですね、最近この流れがうまくつながってないんじゃないか。当初はですね、山の方が海へ行って海を掃除したり、海の方が山へ行って伐採したり苗を植えたりというのは少し聞いたことがあります。でも最近はそういうことはあまり聞かない。それと、川上、要するに山側にですね、当初は国はいろいろ、あるいは自治体の方も、お金を吸い込みました。で、現在はどちらかというと、川下の、民間の方々に、お金を落としていただいてきたんですが、なかなかつながらない。やはり結果的にあんまりつながってないなというのは我々チームのですね、実感です。やはりこの場で一度考える時期が来たんじゃないだろうかというふうに、遅ればせかもしれませんが、それが今日の会の目的です。なので今日はですね、いろんな多方面のですね、方々からいろんな話をしていただきますので、またそのつながり、あるいはよどみをですね、皆さんでどこに原因があるんだろうというふうに考える一つのチャンスになればというふうに思っております。なのでぜひその後で皆さんの質問なりですね、聞かせていただいて、その辺はまた会議の方に持ち込まれればというふうに思います。今日ですね、気合の会の田畑さん、名古屋大学の田畑先生が今回の取りまとめをやっていただくことになっております。じゃあ、私からですね、田畑先生の方にバトンタッチしたいと思います。じゃあ、田畑先生お願いします。名古屋大学の田畑です。今日は非常に多くの方にお集まりいただいて、本当にありがとうございます。しかもこの雨の中、逆に言うと雨で出かける予定がなくなっていらっしゃったという方もいるのかもしれませんけれども、本当にありがとうございます。私名古屋大学の教員になって7年になりますが、本当ここ6年前に気合の会に参加させていく機会がありまして、そこからずっとこの気合の会というところで、細々と活動を続けてきたわけなんですけども、木造って今東海さんからいろいろお話はいただきましたけど、木造20年ぐらい言い続けてきてると。で、なんか今本当にこう流行り言葉のようになっていて、木を使わなきゃいけない木造だ。で、逆にその流行り言葉になっているがゆえに、なんか本当の切実さみたいなことが逆に失われてしまっているようにも感じている昨今です。で、今日の木造ミーティングのコンセプトは、先ほど、東海さんからご紹介いただきましたように、2つのつなぐという側面があって、1つは上流から下流のよどみない流れっていうのがまだできていない、まだどこかに無理があって、もしくは何か補助金を投入しないと動かない仕組みになっている。
その一つの上流下流をつなぐということと、もう一つが今年非常に重視したのが、木造って今流行りになってますけど、その木造関連の多様な団体が林立している状況があって、それぞれ木造重要財務、木が大切だよというふうな活動をされているんですけど、そこの横のつながりっていうのが非常に少ないというような実感が規約会としては持っている。でここはぜひ今年は規約会の主催でできるだけ、そういう木造に取り組まれている方々にお集まりいただいて、その横のつながりができるような機会になればいいんじゃないかということで、今回のシンポジウムを今年最大のイベントとして、企画させていただいたということであります。で、なぜ木造なのかということをちょっと、このシンポジウムにあたって再び今考え直したときに、気になる点というか、今の現在の社会についてちょっとお話をまず最初に差し上げたいと思うんですけど、自分今41歳になりましたが、もうすでに息子や娘がいて、その息子や娘の将来みたいなことを、徐々に考えるようになってくるわけですね。で、昨今の今の日本の状況とか世界の状況っていうのが、多分その一世代前のようにとにかく例えばいい大学を出してやれば将来明るいんじゃないかというような楽観的な状況ではなくなっているんだということは、多分皆さんご実感として持たれるんじゃないかと思います。で、振り返ってみますと、成長の限界という書籍がありまして、ローマクラブという団体が1972年に発行した成長の限界という本があって、それで何を言ったかというと、その時初めて1972年に地球は有限であるということを強烈に訴えた。でこのままのような世界の、成長路線でいくと、必ず近い未来に破綻が生じる、破滅が生じるということを1972年に訴えていて、その時はその人口とか天然資源とか食料、資本汚染、全て限界がある。それらが幾何級数的に増加している。で二次関数的に、単純な増加ではなく急激に増加しているという現象を1972年に指摘したわけですね。で、それ1972年振り返ってみて、今その指標について2013年の指標を見てみると、例えば人口については1972年から実は今現在2016年まで倍増してるわけなんですね。この短期間に倍増してるっていうことは、単純な傾きの増加ではないということは簡単に予想できると思います。幾何級数的に増加している。それから CO2 の排出はこの間に 1.5 倍になっていることとか、大気中の CO2 濃度っていうのも幾何級数的に増加しているというようなことは、インターネットで調べると簡単に出てくるわけですね。で、その時すごく話題になった本で、サステナブルっていう現在いろんな側面で非常に重視されるキーワードの元になっているというふうに考えています。大学の研究もサステナブルっていうような考え方は抜きには今研究できないというところだと思います。その指摘された危機っていうのは近づいていると。近い将来にその食料問題、人口の増加、天然資源の枯渇、汚染、この時すでに原子力発電所は CO2 出さないけれども汚染物質の、処理に、が高状態になるはずだというような指摘もしている。で、そういう世界の、CO2 を含めて排出削減可能性っていうのも今いろいろ調べられてますけど、エネルギー供給とか運輸などに比べて建築は削減効果が最も高い、まだ可能性がたくさん残されているという分野であるというふうに言われています。で、ここまで話すとその地球と世界の問題であるというところに話がいっちゃうわけなんですが、その中で日本が何をすべきかというのが本当は木造の議論すべきベースにあるべきであってというところがある。で、これまで成長を享受してきた日本というのが木造を通じて新たな都市モデルを発信する必要があるというところまでは行くんですけれども、ここまでは普通に考えていけばそういう話はできるんですけど、この時に生じるのが思われるのがその世代間格差とか国家間格差の問題で、日本ですら今世代間格差みたいな言
はすごく言われるようになっていて、親の世代と今の時代だいぶ違うじゃないか、同じようにやっててもなかなかその親の世代ほどの富が蓄えられないとか、じゃあさらにその子供の孫っていう時になった時にどうなるんだという多分若い人の持ってる危機感っていうのが非常に大きいだろう。でその世代間格差みたいなものが意識の中に非常に広がっているっていうのは実感としてあるんです。それから国家間格差で今まで富を享受してきた国はいいですよね、でこれから成長しようとしている国はじゃあそれでも我慢して CO2 削減をしていかないといけないんですかと。で非常に国際的な非常に重要なポイントになってくるんですけども、その時に多分その息子とか娘に我慢しなさいということってなかなか言えないと思うんですね。でもしくは、これまで後進国と言われた国々に我慢しなさいということってなかなか言えないと思うんですね。でその時に多分キーワードとして今非常に重視されているのがイノベーションということで、なのでイノベーションというのは基本的にはこれまでの路線で工業なり今の科学の発展を進めるというところから話したりとシフトしていく新しい、世界の科学技術の在り方を発見していくっていうことだと思いますので、だから今みたいな話が重要。現在とは異なるその明るい未来を構想するというようなことが多分その国家間格差とか世代間格差みたいなことでなんでツケを回された私たちの世代とかさらにその下の世代みたいな人たちがすごい前向きになんか、取り組んでいけるためには多分イノベーションという話が絶対に必要になってくるというようなことで、考えました。ということで木造って今流行り言葉になってますけど、非常にこう世界的な地球規模の問題でもあるし世代を超えた問題でもあってかつそれはイノベーションじゃなきゃいけないんだというふうに最近は考えている次第です。でというところでそんな話を多分今木造が流行りなのでそんな元に戻ったような話をですねする人も多分今更いなくなってるんだと思いますけど、もう一度そこにこう立ち返ってみて木造都市のイノベーションっていうのを本当は構想していきたいなというのが私の実感でして、今年世話人PRIの世話人の代表にさせていただきましたけれども、今後数年間ちょっとそういうテーマについても考えていきたいなと思っています。というところのその議論の今日は走りというかまず初回位置づけで、これまで木造にかなり積極的にかつその実業の中で実践をされてきた方に、ご登壇いただいて、そこでの失敗事例成功事例、なぜ失敗なのか成功なのか、どこに今難しいポイントがあるのかということをお聞きしながら、最後にですね全てのご登壇者に木造都市の未来ビジョンについて1ページつけてくださいということを実は宿題を出させていただきますので、その議論についてさらにまたディスカッションの中で深めていきたいというふうに考えています。少しちょっと冒頭の挨拶が長くなってしまいましたが、早速ですけれども、今日木造ミーティングということでシンポジウムじゃなくてミーティングにしたい、多くの方に集まっていただいて議論したいということで、まずトップバッターですけれども、